はい、皆さん、明けましておめでとうございます。学ぶ18号です。2020年、初甲子園ってことで、来ましたよ。まあ、甲子園球場すぐ横にはね、須佐の神社がありますので、そこでね、初詣を、したいと思います。はい。ちょっと寒いんでね、なかなかちょっと舌が回りにくくてね、ちょっと滑舌悪いですけども、勘弁してください。まあ、もちろんね、甲子園球場、まあ、タイガースショップとかね、まあ、閉まってますけども、いや、結構人多いですね。やっぱり、初詣に来てるんですかね。優勝祈願。優勝祈願だけでしょ。うん。やっぱ気持ちいいですね。まあ、元旦から甲子園球場を見るっていうのはね。お、もう出てますか。出ました。It's Showtime。2020年の、阪神タイガーススローガン。It's Showtime。俺がやる。出てますね。もう、矢野さんもね。もう矢野監督もね。新井さんと、対談してまして、もう優勝、絶対優勝するとね、言ってましたね。うん。やっぱ北条選手を結構ベタ褒めしてましたね。まあ、キャプテンシーありますからね、ライバルがヒット打ってもね、ベンチからね、こう一緒にこう喜んであげたりね。うん、もうそういう選手好きやわ。そして近本選手とね、上田海選手、この二人がね、盗塁を争いしたらね、面白くなるんじゃないかと。まあ、そんなも言ってましたね。うわ、めっちゃ人並んでる。何あれ。めっちゃ並んでますやん。え？あ、そうなん？阪神タイガース優勝しますように。日本一お願いします。矢野さん、頼む。あれだ。あ、31番。末吉。末吉ですわ。末吉って、どうなん？エマ。エマ買います。これっしょ。あ、やっぱこれかな。はい、これ買いました。今からね、書きたいと思います。はい、書いてきました。見てください。阪神タイガースが、ぶっちぎりで優勝しますように。ね。もう圧倒的力の差をね、見せつけて、優勝、お願いします。早速、ここに。あ、これ岡田さんの、岡田さんの記念碑みたいな。ここにつけましたおみき。え、これ、読むなぁ。あ、ちょ、記憶飛びそうや。あ、これ、あぁ。あぁ、きつい。はい、ってことね、帰ってきました。いや、ちょっとやばかったっすね。おみき、おみきっていうのは、お酒をちょっといただいたんですけども、もうそれ飲んだらめっちゃ酔っ払ってしまいまして、その後あんま記憶ないっすね。あとおみくじ、もね、まあ、末吉やったっていうのはね、まあ、なんとなく覚えてますけども、もう内容は全部忘れてしまいました。もうちょっとね、気にね、気にくくってきてしまったんで、もう手元にないんでね、もうどうしようもないですけども、まあ、なんとなくいいことは書いてあった気が、まあ、します。どうやったんやろ。うん、ってことで、今年最初の、運試し、行ってみましょう！プロ野球スピリッツエース、10連福袋ガチャ、ね。いや、何回すんねんって話ですけども、いや、バースが出るまでは、やめられへん。S はね、S はね、確定ですので、じゃあ行きますよ。来い、来い。バース、かっさばって、バース、ライト、レフトへホームラン。かっさばって、バース。バース、かっさばって、バース。ライト、レフトへホームラン。かっ飛ばせバースバースかっ飛ばせバースライトお北条あ北条選手 A ライトへレフトへホームランかっ飛ばせバースああああああ坂本巨人やないかいちょっと巨人の選手がね、出てしまいました。正月早々すいません。
ただね、僕ショートが、北条選手なんですけども、ちょっと古い北条選手なんで、スピリッツがね低いんですよね。だから、坂本選手、ありかな。もうしゃあない、もうあれ行きましょう。もう新年運試しプレゼント5年ゴールド契約書、来てましたよ。まあ、ゴールド契約書なんでね、まあ、僕ゴールド契約書からね S ランクの選手が出たもう記憶がないんですよね。まあ、一応ねもう一応やりましょう。もうこれが最後はね、もう今日はほんま、はい、行きましょう。はい、もうこの辺でもうなんかもう出えへん感じやん。もうはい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 、あもう普通や。まあ、あかんわ、もうあかんわ、あかんわ、あかんわ。おおおお、あ、S 来た、 S 来た。え、あ、西投手、西投手、 S 来たよ、 S 来た、あ、S 来た、 S 来た、あ、西投手来た、西投手来た、あ、西投手来た。ただ持ってる、ただ持ってる、持ってるんすよ、持ってるんすけども、嬉しい、なんか嬉しい。はい、ということで、まあ、西投手持ってましたけども、ゴールド契約書からね、S ランクの選手が出ることちょっと僕なかったんで、ちょっと嬉しい。嬉しい、しかも阪神の選手が出て、嬉しいわね。はい、ってことでね、改めて、新年、明けましておめでとうございます。おめでとうございますね。まあ、本年もね、まあ、よろしくお願いしますね。阪神ファンの皆さん、阪神優勝するとこ、今年こそ、一緒に見ましょうね。まあ、他球団ファンの方もね、まあ、見てくださってる方ね、結構いると思いますけども、一緒にね、ペナントレースね、盛り上げていきましょう。はい、ってことで、まあ、今年もね、よろしくお願いします。はい、ってことで、今日の動画は以上でございます。どうもありがとうございました。はい。